キュッキュッという音が聞こえる場合、サスペンションの故障が考えられます。サスペンションは車体とタイヤをつなぐ重要な部品で、路面からの衝撃を吸収し、車両の安定性を保つ役割があります。サスペンションの故障を放置すると、路面からの力を吸収してコントロールする減衰力が弱まります。すると、車が不安定になったり、振動を感じやすくなったりします。サスペンションの交換には、10万円から20万円程度の費用がかかります。